危ね待って待って待って鼻ちょっとティッシュ突っ込んでいい？右側がやばい。喋るたびにさ鼻の穴の中とさティッシュのさ隙間がいい感じにあってさ振動してかゆいんだけど。何言ってくれない。ダメだよねこっち。腹詰まってんだからティッシュ。本当に呼吸しにくいしマジで。ちょっと待って